体格子マッサージしてくれる人こんにちは、こんにちは。腰が痛い、はらかりんです。こんにちは、こんにちは。今日ポニーテールしたけど頭痛い。髪の毛もりもりすぎて頭痛いです。こんにちは、こんにちは。お塩のコメントっていつも癖があるよねありがとう、インスタとかみんなのねコメント読んでるんやけど、やっぱファンの方によってコメントのテイストとか違うなってめっちゃ思う。 MC 面白かったよ、ほんま？ありがとう。こんにちは、こんにちは。ペロペロウェーブありがとうございましたありがとう、みんなしてくれて楽しかったよ。見えたよ、カイトさん。こんにちは、やる声やろピロ、やろピロ、よろしくです。お久しぶりですね、来てくれてありがとう。びっくりした。肩甲骨が痛い。どうした、凝ってるんかな。やる声待機中、ありがとう。いっぱい大きな声でカレン言ってな、うん、なんかやっぱりなかなかねカレン声がね聞こえにくさがあるので聞けたらなと思います。こんにちは、髪型かわいい。まあ、ポニーテールにしました。王道ポニーテール、王道なんかな。でもめっちゃ高めの位置でしてもらってる。今日は夜どうしようかな、髪型悩んじゃうね、悩んじゃう。腰完全じゃない、そうなの。やっぱこのリハ期間、フェスのリハとか割とずっと練習しちゃって腰が痛いの、おばあちゃんみたいな悩み。サマステカレンちゃんありがとう、ありがとう、来てくれて見てくれてありがとう、みんなありがとう。腰が痛いんですよ。そうなんです。ポニーテールカレンちゃん大名人、ほんま似合う、ありがとう。寝る爪最高やとね、めっちゃ久しぶりに来てくれたよね、前の方で。旦那カレンタも可愛いからなって、ありがとう、嬉しいよほんまに嬉しいよ。そうなんです、今日はジレンマのセンターをさせていただいております。嬉しいね。今日もめちゃめちゃ美人さんでしたよ、ありがとう、いつもありがとう。いつかはカレンタを見に行きたいピロよ、来てよ、来て来て。ゴールデンマイクありがとう、ハートもありがとう。お猫出しとく、出しとく。でもめっちゃ悩んでる。元気か、元気、腰痛いけど元気、元気は元気よ。すごく楽しかった、嬉しい、そんな風に言ってくれてすごく嬉しい。レイさんの生誕祭の声立ちに来ました。おい、ありがとう、さっき入ってくれたんかな、夜かな、夜来てくれる人。今のもかわいい、ほんま、ありがとう。外は想像を絶するあっちっち、マジ。みんないっぱいお水飲んでね。うん、レインボースターありがとう、ケンタ君。始球式のカードめちゃくちゃ可愛かったから絶対ゲットするしてほしい。なんとね、あの事前予約なんかなのはもうあの皆さんの元に届いているらしくて、すでにねカレンのカードが入ってたよっていう方がいらっしゃいました。ツイッターで流れてきた、すごいよね。しかもハートのキラキラのホログラムがついてて、めっちゃ嬉しかった。彼も自分のが欲しいです。公園入るの久々すぎて緊張する。おー、即夜に来てくれるんですか、目黒さん。腰はしっかりケアしとかないと後々辛くなる。そうやね、もう今もずっと痛くてどうしようっていう気持ち、ほんとやだ。みんなやっぱ健康第一やね。首は衣装、冷たいやつ衣装、衣装着てます。お衣装も着ております。もうなんかねギリギリにバタバタするの苦手やからもう来ちゃいました。
今日は皆さんいっぱい配信しましょう。この後もまた配信するから。早く8月19と22スケジュールじゃないかな、どちらかの日にナンバーエイティ公演があったらなって。そうやんな、19、20っていつ、土日。新チーム M 用にハルピロうちは作る予定です。嬉しい嬉しい嬉しい、作って。そうなの、もうね、あと何回やるかね、こいつもハルチーム M もあと何回やるか分からんけど、皆さんに来ていただけたらなって思いますね。ハラチメムが好きでしてユーチューブとかを持ってくださってる方とかもいて、いつもすごく嬉しい。今日甲子園と京セラドームに行ってきたよ。行っただけやけど、あ、そうな。いいなぁ、彼も行きたい。彼もね、前に行くだけ行きました。見られへんかったけど、見るのはお家帰ってから見たんやけど。そうなのそうなの、あと野球速報で見てる。野球速報とこの前は移動中にも見てました。おとついかな、移動中に見てました。今日は暑いよね。ねえ、暑いな、暑い、夏って感じやんな。これ一つ3回も見に行ってるよ。こんなこと初めてだよ。嬉しい、ありがとうございます。また来てな、みんなで待ってます。ハートいっぱいありがとう、嬉しいよ、ハートいっぱい。西武ドームで昨日先行販売してたでね。ちょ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 から、あの何やったっけ、ベストオブコンビやったっけのキーホルダーが欲しいんです。そう、キーホルダーが欲しいんです。いいな、あとね、西武ドーム行ってみたいの。京セラとホモフィは行ったことあるから、他のね球場にもね行ってみたいなと企んでいるんです。はい、よ、そして野球のねお仕事を増やせたらなって思っております。近重さんが通りました。ハート、近重さんが通りました。ハッピーバースデー、今日は近重さんの誕生日。わーい、今日のメイクかわいいですね、ほんま。いい感じ、ありがとう。サウナどう、マジやっぱ暑いんや、やっぱ暑いんや。ほい、ハートいっぱいありがとうございます。カッチンさんからも、なにこれ、愛愛って書いてる、愛、ありがとう、ハート。アイスのしてるんかなと思った、あ、これやんね、首のやんな、してないですよ。お衣装も中に着込んでいます。もう出る気満々やね、彼。みんな会いに来てよ、みんな来てよ、カレンコールしに来てよ。カレンコールあんま聞こえやんからさ。待ってるよ、ハートいっぱいありがとうございます。めっちゃ来てる、嬉しい、ありがとう。お腹すいたな、まだ食べてないのよ、お昼。みんな食べた、食べましたか。青い鳥から黒い X に変わってから慣れた。なんかもう慣れちゃった。私さ、押すときにさ、ツイートって出えへんよね、もう投稿するになってるよね。それね、なんか、あ、変わったんやってすごく感じた。うん、でも慣れてきたかも、それに。もう、うん、もう見てもそんな驚かへんくなった、やっと。変な感じやね、最初はね。あ、土日か、19と20。土日ね、確かにあるかな、どうなんやろ。まだカニたちも何も知らなくて、今日のね M が昼夜なのもめっちゃ久しぶりなんですよ。原田好きでした、ありがとう。メ
無理なさらずにって、ありがとうありがとう。オリックススタメン出たよ、教えてどんな感じ、今日は今日はどんな感じなの、教えて教えて。今日は一番誰かな一番もね最近コロコロ変わってるんですよ。4番はねセデーニョさん、レオ様がちょっとね固定となってきているんですけど、森友哉選手の穴を埋めてくださっているんですけど、さあどうなる、今日はどうなるの、ね、気になるね。今日は2番はチャーボーさんですか、1番は野口さんですか。3で呼んでしまうの、なんか多分ねこのメンバーのこととか先輩のこと3って読むからそれが癖づいてしまってる。選手投手ってちゃんと呼ぶんだな。今日はねしかも東投手が先発ですもんね、控えめかな。前回ねほんと素晴らしいピッチングをされておられたので今回も楽しみなんですけど、どんな方が登板されるのか、スタメンなのか気になりますな。ラオウさん、ラオウさん大丈夫かな、そういえばちくしげさんおめでとうございますって来てるせやで。お、平野くんスタメン、おお、そうなんや、名前でも004番でしたっけ、確かちゃうかな、またちゃうことかな、それは平野大和さんか、それまた違うこと、終われ、もうなんか難しいね合ってるかな。ハートいっぱいありがとうすごい漢字一文字で表してくれて、お、1番チャーボーさんなんや、おえー、で2番が希望さん、3番がおべにさん、4番が中川選手か、5番がトング選手、6番が宗選手、7番、おえー、7番でセデーニョさんなんや、あ、ほんまや、4番が中川選手や、あら反対になりましたね昨日と、すんごーね、近重さん7、8番が若い様、9番が平野選手、平野大和選手かな、そうなんや、もうセデーニョさんで固定かと思いきや、そうなんですね、中川選手なんですね。で1番がチャーボーさん、チャンの徳正選手です。ほうほうほう、あら、でも野口選手おらんやん、いてへんやん、キャッチボールねしてくださったからね応援してるんです、いてはらへん、あら残念、また見れますように、まあ、見れますように、まあ、今日は見れないんですけど私はあ、でも見れるか、公演前にちょっとだけ見れるかも、応援しましょう皆さん、今日もアリホできますように。あ、今日も早く見に行きたいな、次京セラが来週でしたっけ、行きたいな、どこか行けたらな。こんにちは、こんにちは、元気もらえたよってありがとう、本当にお大事になってありがとう、はよ直すわ。レインボースターありがとうございます、たくさん来てます、健太くんから。これさ、ペケポンなんて読むの、 X じゃないの、これなんて読むの、こんにちは、こんにちは、4番は中川圭太さんですね、ちょっとねー、この前もされてたけどね、2回くらいしてはったよ確かね、期待大、もうみんなホームラン打ってほしいラオウさんホームフィールみたい、マジそうな、今さあれやんね、すごくね、スタメンにおられる選手がたくさんファームにおられてね、ファームもファームですごい盛り上がりをしてるだろうなって思いながら見てるんですけど、森選手もね、この前でもびっくりしたね、レフトかライトされてたよね、びっくりしちゃったんやけど、キャッチャーステーシーの反数、ね、可愛かった、見た見た見たよ、可愛かった、めっちゃ、こんにちはこんにちは、15分経ってしまった、野球の話してたら15分なっちゃった、ちょっと後でさまた配信するときはこれもしようと思ってて、
皆さん一緒に、今度はねシオンなんです。シオンのいしよちゃん、シオンにだいぶと会ってないですね。ご無沙汰してるわ。こんにちは、こんにちは。あ、夜来てくれるんかな。そういえば来てくれるんかな。カニタ今日はありがとう、ありがとう。気をつけて帰ってね。赤ちゃんもまた会いたい。もう大きくなったかな。久しぶりに見に来れたね。終わっちゃう、ごめん。また来て、今日、今日あと2回できたらしようと思ってるから、来て来て。このさ、彼の配信何時から始めたか分かりますか。何時から始めたんやろ。その1時間後くらいにまたできたらなと思うけど、バタバタして無理しちゃったらやめておきますです。ありがとう、ありがとう。こちらこそ来てくれて嬉しいよ。よし、22、ありがとう。みんな、みんなありがとう。夜も頑張ってな。頑張る。お昼いっぱいこれでパワーもらったので、夜も頑張ります。めっちゃさ、目に汗入ってめっちゃ痛かった。でも楽しかったよ。あ、ゆうかちゃんが、ゆうかちゃんだけか。そっかそっか、まだ来てない。一緒に待ってる。頑張る、頑張る。一緒に頑張ろう。やる声も楽しんでね。楽しみます。ありがとう、ありがとう。みんなもやる声一緒に楽しんでくれたら嬉しいです。お仕事の方はお仕事頑張ってください。ランキング読みます。第13位、しげやんさん、ありがとう。第12位、たんべまーぼーさん、ありがとう。第11位、みぶろさん、ありがとう。第10位、すかいさん、ありがとう。第9位、 FFF さん、ありがとう。第8位、エルマパン、ありがとう。第7位、リアちゃん、ありがとう。第6位、ミミちゃん、ありがとう。第5位、オサピヨン、ありがとう。第4位、おしりピロピロおじちゃん、ありがとう。第3位、カッチンさん、ありがとう。第2位、ヤマちゃん、あ、間違えた間違えた。第3位カッチンさん、銅メダル、どうしよう、ごめん。ありがとうカッチンさん。そして第2位が山ちゃん、銀メダル、どうしよう、イエーイ。そして第1位が健太くん、金メダル、どうしよう、イエーイ。みんなにも参加しよう、ピロピロ。来てくれて、見てくれてる皆さん、ありがとうございます。ぜひね、このショールームもフォロー、そしてツイッター、インスタグラムもやっているのでフォローしてくれると嬉しいです。 YouTube もやってるよ。インスタも見てくれたかな。皆さんぜひたくさんたくさんたくさんコメントといいね、インスタもツイッターもしてくださいね。2023年 BBM ベースボールカードセカンドバージョン、いよいよ8月10日発売です。もうめっちゃ夢みたいな時間だった。始球式のお写真がなんとカード化されるので、皆さん8月10日からカレンのカードゲットしてください。そしてね、サマーステーション音楽ライブさんのアーカイブ視聴も8月10日の夜の11時59分までとなっています。こちらはね、今も見れるのでぜひぜひ。はじめまして、ありがとう。ティフさんもね、見れますのでね、ぜひ皆さんオンライン販売期間は8月9日までとなっております。5時までね。そして NMB48 の12周年アニバーサリーライブのブルーレイ DVD ボックスも8月30日発売です。8月29日は大阪カラーズショーさんが ZIP 大阪ベイサイドさんであるので、ぜひお越しください。出させてもらいます。そう、告知ね、いっぱいね、 FFF さんまとめてくれてるの、ありがとう。ウォーカープラスさん、 NMB48 衣装図鑑、僕らのユリイカのお衣装です。ぜひご覧ください。ありがとうございます。皆さん、 NMB48 ライブツアー2023年の9月14日名古屋、22日東京、23日大阪です。そして24日は昼夜で13周年アニバーサリーとなっております。
28枚目シングルは10月4日発売。4はカレンのラッキーナンバー。10月4日覚えてください。いいお知らせピロピロができますように頑張ります。みんなも応援よろしくね。いっぱいお知らせまとめてくれてありがとう FFF さん。ではでは皆さん、お昼ご飯食べてパワーチャージしていきます。みんなものぼせないようにね。ありがとう、またね。ありがとうございました。